よ。まあいいよ。洗濯出してくれる。でもそれ下に引きずんない。洗濯出すの。どうなんの？晴れた。なら明日で行くと。今日いい。お風呂？風呂で、でもここに座る分にはカーレンたちはよくないでしょ。ドローンが売れるだけで。綺麗だね。おお、車がびっくりして。空気の振動が綺麗だね。でもママやだ。花火ミキさん、興奮、大興奮。イエーイ。りんちゃん、綺麗？綺麗。いいね。綺麗だね。3D みたい。3D？ 3D です。3D です。だって本当